どうも皆さんこんにちは。オープニングを作れて嬉しんでる、うぶるしです。さて本題に移ろう。どうせくだらないことで、帰っていい？本当に帰ったら、お前を殺す。なんだってでもどうせ次の動画までには生き返ってるしいいや。じゃ帰りましょ。そうだな。じゃあなうぷ主。じゃあまた。